ハイエースに乗ってどこまでも。ハイエースがありゃ無敵だね。ハイエースじゃなきゃハイエースじゃない。僕らの旅はハイエース。前の晩から荷物を積み込んでいろんなとこへ出かけよう。もちろん天気も気になるけれど、そんなことより気持ちが晴れる。着いたら早速テントを張るんだよ。母ちゃん孫まで手伝っておくれ。それが終われば楽しみな焚き火とビールが待っている。ハイエースに乗ってどこまでも。ハイエースがありゃ無敵だね。ハイエースじゃなきゃハイエースじゃない。僕らの旅はハイエース。ランタン明かりで夜通しバカ話。家にいるより会話が弾む。流れる星に祈りを込めて、明日も元気でありますように。寒さや暑さもなんのその、山の空気や川のせせらぎがみんなを包んでくれてるよ。シュラフに車で朝を迎えよう。ハイエースに乗ってどこまでも。ハイエースがありゃ無敵だね。ハイエースじゃなきゃハイエースじゃない。僕らの旅はハイエース。ハイエースに乗ってどこまでも。ハイエースがありゃ素敵だね。ハイエースじゃなきゃハイエースじゃない。僕らの旅はハイエース。ハイエースじゃなきゃハイエースじゃない。僕らの旅はハイエース。中暑いよ。開けといてちょうどいい。あっ
おおすげえすげえすごいねそれこれだったら本当雪でも大丈夫だねこういうの大事だね。ね、YouTube で見たのなんかああ、じゃあ乾杯しようか。おう酒あるの中白入れる人じゃないですか。くれるはい乾杯はい、じゃあ乾杯。はいお疲れはい。これが俺ダメだったなあ、そうなの。これぐらいいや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 いいねいいねよし、オッケー。オッケーちょっと待ってね。あとはもうすげえななんか適当につまんでくあいいる。ですすげえこうやって見るとすげえわね、結構すごいよね。うんすげえいいもんだね
お、いいね。おうまいうまいこれうまい。うまいちょっとしばらくやってみるか忘れて。ここだよ、これ。おうまあ、とりあえず、不細工だけど、できてる。おういいねなるほどね笑ってばかりそんな人生でいいじゃんだって楽しいだろういつも飲んでばかりそんな毎日でいいじゃんだって幸せだろうしかめつしたって見てティッシュは寄せたって何にも変わらないさやめちゃそんなことより今夜ワインでも飲んで朝までバカをやろうそしてみんなで歌を歌ってみんなで肩を組み合えばもうほらそこに幸せは見えるだろうそしたら心開いて思いっきり笑うのさその笑顔がたまらなくいいじゃんねいつも歌ってばかりそんな人生でいいじゃんだって気持ちいいだろういつも甘えてばかりそんな毎日でいいじゃんだって愛しいだろう戸惑い立ち止まって一人思い悩んだって何にもできないさやめちゃえそんなことより今夜街へ繰り出して朝まで弾けようそしてみんなの声を合わしてみんなの手と手つないだらもうほらそこに未来が見えるだろうそしたら心開いて思いっきり笑うのさその笑顔がたまらなくいいじゃんねはい、どうも、寺です。2022年、今日は12月の11日。昨日10日から今日にかけて、茨城県神栖市にある日川浜オートキャンプ場というところに、キャンプ納めに来ました。ここね、初めて来たんだけど、まあ、高規格で、まあ、ファミリー向けのキャンプ場でした。今回はね、20数年来の釣り友達と2人で来たんだけど、まあ、今回俺は釣りをしなかったんだけど、まあ、昔話に花が咲いて、とても楽しいキャンプになりました。これで今年のキャンプは終わります。
思い返してみればね、今年は本当にキャンプ行けなかったね。まあちょっといろいろな都合があって行けられなかったんだけど、来年はねもっとガンガン行きたいと思いますので、またどうぞよろしくお願いします。それではね、ちょっと早いけど良いお年をお迎えください。ではまた。テラジキャンプいいね。